ジュラのワインジュラのワインは、フランス東部のスイスと国境を接するジュラ県で生産されるワインである。ピノノワールのほか、プールサールやトルーソーによる赤ワインも生産されているが、大半は白ワインで、サバニアン種から作られる白ワインが多い。この地方で特に個性的なワインは、バンジョーヌと呼ばれるもので、シェリーと似た作り方をする、かなり黄色味の強い辛口の白ワインで、 ブドウの強い香りの他に、昇降酒のような香りがつき、非常に深い味わいがある。また、ピンデパイは、おそつまみしたブドウを、麦わらの上で乾燥させ、ワインにするもので、やはり濃い黄色でごく甘口である。この地区の奥は、コッツジュ、ジュラコートデュジュラーアーボーイアルボア、アーボーイプピージェンアルボアピュピアンエル、エトワールレトワールシャトー、シャロンシャトーシャロンクレメントジュ、 ジュラクレマンドジュラマクボンジュジュラマクバンデュジュラの6つで、1が地域全体の奥、2から4までが地区名奥、5はスパークリングワイン、6はバンドリキュールである。シャットーシャロンおよびバンジョーヌのワインボトルは一般的な 750ml ではなく、クラブランという寸胴型でずんぐりした 620cc の黄緑色のものが使われている。ありがとうございます。